かいちゃんテレビ。どうも、かいちゃんです。かいちゃんのロシアンルーレットチャレンジ、イエーイ。これから3つのロシアンルーレットに対決したいと思います。まず、わさびがめっちゃ入ったお寿司。わさび中にめっちゃ入れて、どれかわからんから1個選んで食べて、辛くなかったとか、わさびがめっちゃ入ってたとかやつです。かいちゃんはこれに勝てることができるのでしょうか？まずお寿司を買ってきました。マグロのお寿司なかったんでイカのお寿司になります。もう準備してきました。イカのやつです。この4つあるうちの1つにわさびがめっちゃ入ってます。無事にわさび入ってないやつを選んでいけるのでしょうか？検証します。いきまーす。よし。どれにしよう。はい。これかな。よっしゃ。これ入ってなさそう。いきまーす。はい。負けちゃいました。続きまして、からしシュークリーム、イエーイ。プチシュークリーム1個からしが入ってまーす。プチシュークリーム食べまーす。どれにしようかな。これかな。いきまーす。せーの。せーの。からしシュークリームロシアンルーレット対決、乾杯。続きまして、これパイレモンにご注意。どれか一つが超酸っぱい。それではいきまーす。これいってみよう。よっしゃ。酸っぱくないやついきまーす。はい。どれか一つが超酸っぱいレモン対決失敗ということで結果発表。3戦3